だざいおさむ朝目を覚ますときの気持ちは面白いかくれんごのとき入しれの真っ暗い中にじっとしゃがんで隠れていて突然デコちゃんにガラッと襖を開けられ気の光がどっときてデコちゃんに「見つけた」と大声で言われてまぶしさそれから変なまの悪さそれから胸がドキドキして。 着物の前を合わせたりしてちょっと照れくさく押しれから出てきて急にムカムカ腹立たしくあの感じいや違うあの感じでもないなんだかもっとやりきれない箱を開けるとその中にまた小さい箱があってその小さい箱を開けるとまたその中にもっと小さい箱があってそいつを開けるとまたまた小さい箱があって,その,あってその小さい箱を開けるとまた箱があって そうして7つも8つも開けていってとうとうおしまいにサイコロくらいの小さい箱が出てきてそいつをそっと開けてみて何もない空っぽあの感じ少し近いパチッと目が覚めるなんてあれは嘘だ濁ごって濁ごってそのうちにだんだんでんんが下に沈み少しずつうわずみができてやっと疲れて目が覚める朝はなんだかしらじらしい悲しいことが。 たくさんたくさん胸に浮かんでやりきれない。嫌だ嫌だ。朝の私は一番醜い。両方の足が、くたくたに疲れて、そうして、もう何もしたくない。熟睡していないせいかしら、朝は健康だなんて、あれは嘘。朝は灰色。いつもいつも同じ。一番虚無だ。朝の寝床の中で、私はいつも遠征的だ。嫌になる。 見にくいこうばっかり一度にどっと固まって胸をふさぎ身もだれしちゃ朝は意地悪。お父さんと小さい声で呼んでみるえにき恥ずかしくうれしく起きてさっさと布団をたたむ布団を持ち上げるときよいしょとかけ声してはっと思った私は今まで自分がよいしょなんてげびた言葉を言い出す女だとは思ってなかった よいしょ、なんて、おばあさんの掛け声みたいで、いやらしい。どうして、こんな掛け声を発したのだろう。私の体の中に、どこかに、ばあさんが一ついるようで気持ちが悪い。これからは、気をつけよ人の下品な歩き格好をひ縮していながら、ふと、自分もそんな歩き方しているのに気がついたときみたいに、すごくしょげちゃった。朝はいつでも自信がない。 寝巻きののままで兄弟前に座メガネをかけないで鏡を覗くと顔が少しぼやけてしっとり見える自分の顔の中で一番メガネが嫌なのだけれど他の人にはわからないメガネの良さもあるメガネをとって遠くを見るのが好きだ全体がかすんで夢のように覗き絵みたいに素晴らしい汚いものなんて何も見えない大きいものだけ鮮明な 強い色、光だけが目に入ってくる。眼鏡を取って人を見るのも好き。相手の顔が、みな、優しく、きれいに、笑って見える。それに、眼鏡を外しているときは決して人と喧嘩をしようなんて思わないし、悪口も言いたくない。ただ黙ってポカンとしているだけ。そうして、そんな時の私は、人にも人よしに見えるだろうと思えば、 なおのこと私はポカンと安心して甘えたくなって心も大変優しくなるのだだけどやっぱりメガネはいやメガネをかけたら顔という感じがなくなってしまう顔から生まれるいろいろの情緒ロマンチック美しさ激しさ弱さあどけなさ哀愁そんなものメガネがみんな遮ってしまう それに目でお話をするということも、おかしなくらいできない。メガネは、お化け。自分で、いつも自分のメガネが嫌だと思っているゆえか、目の美しいことが一番いいと思われる。鼻がなくても、口が隠されていても、目が、その目を見ていると、もっと自分が美しく生きなければと思わせるような目であれば、いいと思っている。私の目は、ただ大きいだけで、 何にもならない、じっと自分の目を見ていると、がっかりする。お母さんでさえ、つまらない目だと言っている。こんな目を光のない目というのであろう。かどん、と思うと、がっかりする。これですからね、きどいですよ。鏡に向かうと、そのたんびに潤いのあるいい目になりたいと、つくづく思う。青い湖のような目、青い草原に寝て、大空を見ているような目。 時々雲が流れて映る。鳥の影まではっきり映る美しい目の人とたくさん会ってみたい。